グルナッシュブランのブドウの葉、グルナッシュブランは赤ブドウ品種であるグルナッシュに関連する白ワインブドウ品種である。ほとんどがローヌのワインブレンドやスペイン北東部で栽培されている。そのワインは高いアルコール度と低い酸度を特徴とし柑橘類やハーブ類の香りを伴っている。その活発さから実の過剰酸性と軟弱化につながる傾向がある。しかし、 収量が管理されていれば、特にルーサンヌとのブレンドで、フレーバーと長さを与えることができる。1980年代以降、ユニブラン、シャルドネ、セミヨン、ソービニヨンブランに続き、フランスで5番目に広く植えられている白、ワインブドウである。グルナッシュブランは、スペインのグルナッシュの突然変異として生まれたと考えられている。その後、ピレネー山脈を渡って、 フランスに戻って発展し、ローヌにいわば第二の故郷を見つけた。グルナッシュブランは、フランスのワイン生産地域である、ローヌ渓谷では重要な品種であり、しばしば、ルーサンヌとブレンドされたり、さらには赤ワインにブレンド品種として含まれている。シャットーヌフイコールデュパプとコートデュローヌ奥の白ワインの主要成分である。最大10%のグルナッシュブランが、コートデュローヌ奥の 赤ワインに含有させることが認められている。リブザルトークでは、いくつかの地域のバンドナチュレワインワインで混合用、ブドウ成分として使用されている。フランスのグルナッシュブラン栽培のほぼ半分は、ルシオン地方にあり、ブドウは、ルーサンヌ、マルサンヌ、ビオニエ、ベルメンティーノとフレンドされることが多い。アグリー渓谷の上流では、この品種のテロアール栽培の事例として生産され、 始めている。白のシャトーヌ・フイコール・デュー・パプでは、グルナッシュブランはしばしばルーサンヌ、ピックプール、ブールブラン、クレレットブランシュを含むブレンドに、果実感と豊かさをもたらす。スペインでは、主に、ピレネー山脈沿いのスペインのワイン地域、特に、カタルーニャのナバーラとテイラールタ地域に見られる。また、プリオラート、アレーリアアラゴンにも広く植えられている。 リオハの白ワインで許可されているが酸化しやすい傾向があるため広く使われてはいない。ホワイトグルナッシュとして知られるオーストラリアのブドウ品種は1976年にアンペルグラファーのポールとルールによってビアンコディポルトフェラー用であると同定された。グルナッシュブランは発酵温度が低い場合に最高の反応を示し若い時期には新鮮なキャラウェイの香りが強いワインを 生み出す。このドウはワイン醸造にかなり柔軟性があり、マロラクティック発酵、新調した皮の紳士、檻の角飯及び、オークソンの熟成に適用される可能性がある。ルーサンヌとブレンドされることに加え、グルナッシュブランは時々マスカットとブレンドされ、様々なスタイルのワインが作られている。グルナッシュブランは夏季に示す別名でも呼ばれている。アリカンテブランカ、 ベラン、フェイヒーアグルナッシュ、ガーナチャーブランカ、ガーナチャブランカ、バーナチャブランカ、ルルグルナッシュ、シーラブラン、シラナブランホワイトグルナッシュ、タニグルナッシュあるいはガーナチャーと表記する場合は、ほとんどの場合グルナッシュの赤ぶどう品種のことを指す。ありがとうございます。